こ、たちか。お疲れ様っす。お前なんか、いつもあのスキヤの前にいるんだ。まあ、スキヤ、やっぱ食っちゃいますよね。ていうか、お前、金ねえだろ。お前、あれだろ。はい、お前、ここでいつもお前スキヤ誰かに奢ってもらおうと思って待ってんだろ。いやいやいや、そんなことはな気にしもあらす。あれそれっていうのは何、俺がスキヤ奢る感じ。そうっすね、今日は、お願いします。こっちです。まあね。今日好きや、奢ってやるけど。ザースザース。いや実はさ、はい、今あのちょっと先輩、はい、先輩に会ってきた。おお。部長。部長。そう、高校生の時にさ、はいはい、入ってた、はいはい、カバディ部。カバディ。カバディカバディカバディ。そうカバディ部。カバディ部の部長にちょっと会ってきて。はいはいはい。ただ部員俺と部長の2人だけだったんだけど。成立しますか。カバディよくわかんないから、まあ、確かにとりあえずカバディカバディって言っとけばいいっていう。あそうそうそう、はい、2人でなんか動画見ながら、はいはいはい、カバディカバディこうやってやんだカバディカバディちょっと部長と会ってきて、はい、でその部長がさ、はい、怪我しちゃってさ。何で怪我しちゃったんですか。階段。階段でカバディじゃなくて。いや多分ね、カバディやろうとしてたんじゃないかな。やろうとしてての。そうそう、まあ、階段でやっちゃダメですもんね、カバディは。カバディやって、はい、足滑って顔面骨折。顔面骨折。うん、部長何やってんすか。部長、カバディ部まあまあ、もう卒業しちゃったけどね、はいはい、多分今、大学でカバディ部、はい、まだカバディ部やってんの。多分一人で。一人で。一人で。説明。もはや部じゃねえ、趣味。そうだね、はい、カバディ趣味だからね。はい、だから、なんだっけ、幸子は何部だっけ。私は、あれですね、エアバドミントン部です。エアバドミントン。はい、エアバドミントン。はい、やっぱバドミントンは室内で暑いんで、うん、そんなことやってらんないんで、想像力を働かして外でやるバドミントンです。あーなるほど。じゃあ、あれだ、うちらと一緒だ。そうですね、ほぼ一緒っすね。エアな感じ。はい、なるほど。まあ、私の場合結構一人でもできちゃうっていう。それは何、エアだから、はい、ラケットは必要ないっすね。道具は何もいらないっす。あ、そうなんだ。はい、身一つさえ。なるほどね。はい、でもお前、あれじゃないの、今年3年生でしょ。はい。それ、やってんの。やってますよ。ちょいちょい大会もありますしね。大会あるんだ。はい、大会あるんだ。はい、へえ。じゃあ何、今部員とか。部員は私一人っすね。それ何、都大会とか。ああ、全然あります。あります、世界大会まであります。あ、世界大会あるんだ。はい、まあ、その時結構遠征の会ですね。え、ちょっと待って、何、世界大会出たの。出ましたね。すごいね。やってる人たちが少ないですからね。多分少なそうだけどそれ何、世界大会ちなみにどこでやってるの。はやっぱうちの地元っすかね。ああ、立ち合い川。はい、立ち合い川でやってます。そうか。それ何、何人ぐらい参加するの。まあ各国集めて100人ぐらい。まあいいや、もうなんか聞いてても残念になってくるからじゃあとりあえずスキヤ行くか。はい、お願いします。こっちです。